こんにちは、曽根吉明穂です。今日はちょっとお休みなのでカヌレを買いに行ってきたいと思います。はい、でこれ道歩いてるんですけど、すっごいいい天気ですね。でなんかこの時から道これ間違えたなみたいな、間違ってんな、ここの道じゃないなみたいな感じでしたね。で歩いていきます。運動をね、どうしても家にいるときしないので歩いていくようにしてます。お散歩ですね。いいぐらいの気温なのでね、今お散歩も気持ちいいですよね。はい。で迷ってますね。絶対にあれ、この道ピースしてる場合じゃないんだけどね。うん、見てください、顔迷ってる、絶対迷ってる。あ、この道間違えたな、あっちの道から行けばよかったんだみたいな顔してますね。あ、絶対間違ってるよ。で間違ってあれみたいな。はい、でも無事お店に着いたので行ってきます。で買いました。紙袋もね、可愛くていい感じですね。洋菓子屋さんなんですけど、木曜日と水曜日がお休みなのかなって感じでしたね。で帰り道にセブンイレブンがあるんで、おうちカフェしようと思ってミルク多めのカフェラテを買ってきました。なかなか開かないんですね、これが。全然開かない。なんかおうちカフェしようと思ってマグカップに移したいから開けてんだけど、危ない危ない危ない、全然開かなかったんですよ。顔すごい。で、あ、開いたみたいですね。入れて、さあ中身を出していきたいと思います。これね、中身がね、なんとカヌレじゃないと。買えなかったとかじゃなくて、やってんのが土日祝日だけだったんですよね。でこちらの可愛い缶に入ってるチョコのクッキーを買ってきました。イエーイ。はい、いただきます。なんか明るい時間にさ、一人でこうお菓子食べながらカフェラテ飲んでみたいな時間過ごすの結構ねいいですよ。なんか2回目ぐらいなんだけどこれやったの。でもすごいなんか優雅な気持ちになる。あ、美味しいって。美味しい顔じゃないだろそれは。絶対に美味しい顔しろ。でも美味しいんですよ。なんか無心でカフェラテ飲むのもやばいしね。顔やばいですよね基本的に。これちなみにカフェラテは2口で飲み終わって2口っていうか2回か、2回で飲み終わってますね。美味しいって。はい、で美味しかったです。素敵な時間でしたね。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。